よし。このままバルディア城を取り戻、当然のことを。それは心強い。ダメだ。危険すぎ。お願いです。一日でも早く平和を取り戻さねば。クリスやソーンらサルラスからの援軍の助けを得て治療の森を抜けたレディンたち。しかし森の先では彼らを待ち受ける帝国軍の姿があった。黒騎士と呼ばれ恐れられているダルシス帝国親衛隊隊長ランスが待ち構えていたのだ。宿命のライバルとなる二人の戦いが今王子のためならたやすいことです。
敵が接近してきます。よし。はっ。ここを抜ければ。だけどだがみんな油断するなよ。命に変えてもレディン様をバルディアまで。ライアスは右翼、レティシアは左翼へ回って。はい、隊長。はい。3回後の指揮は。敵の指揮官を倒すんだ。はい。